はい、どうもこんにちは。兵道哲司の一人休みのチャンネルです。選抜甲子園の初日の第3試合目が終わりました。結果がこちらです。注目の試合でした。ドン！はい。明治神宮大会で初戦で、当たってますね。九州国際大付属対クラーク国際。その時は5対2で九州国際が勝ったんですが、今日リベンジなるかというところで、なんと延長10回まで来ました。延長10回で九州国際大付属がさよならで3対2で、またも九州国際大付属が勝利ということで。いやー。はっきり言います。今日は、この試合に関しては、もうクラークが勝つと思いました。何がすごかったかと言いますと、クラークが初回点を入れた後、クラークのピッチャーが、エースの山中くんでしたっけ？1回3分の1で、途中から辻田くん、2番手ピッチャーが出てきたんですけど、辻田くんが素晴らしい！三振を取れる球をたくさん持っていましたね。ストレートといい、変化球といい、すべて空振りが取れる、球種だったので、奪三振率がやっぱすごかったです。今日確かですね、そうですね。九州国際のピッチャーが3つしか三振取れてないんですけど、九州国際のピッチャーが11個三振取ってます。で、やっぱり素晴らしいですね。この奪三振率っていうのが。で、もともと北海道の大会からでも、ね、聞いたら、前評判もよく、2番手ピッチャーの子の奪三振率っていうのがすごく高かったみたいで、すごいなと思います。ただ、やっぱりピッチャー一人では勝てません。はい。高校野球というのはピッチャー一人では勝てません。それ以上に九州国際大付属の、左ピッチャーの、笠井くんでしたっけね。素晴らしい、技巧派投手といいますか。変化球を織り混ぜながらうまく打たせて取るピッチングで、クラーク打線も抑えたんではないかなと思います。最後は、僕がね、2005年花の黄金世代と言っている、九州国際大付属の4番バッターの、1年生、今2年、新2年生ですね、桜くんもこういう打ち方する。こんなでっかい、体大きいんですけど、が、全く抑えられてましたね。その辻田投手から2、3振。で、全く今日ノーヒットで打ててなかったんですけど、最後、打席が回ってきて、レフトフライ。で、タッチアップで、送球が逸れてセーフと。で、サヨナラになりました。これで、負けたクラーク国際さんは、九州国際さんに同世代の大会で2回負けるという、どういうこれが、ね、苦しみなのか、痛みなのか、悔しさなのか、いろんな感情があると思うんですけど、僕は夏の大会でこの2チームがまたもう1回当たってほしいなと思います。もう運命だと思います。明治神宮大会、春の選抜、どっちも初戦で当たってるんですよ。これでもし、今年の夏、どっちも甲子園行って、また一回戦で当たって、これクラーク国際が勝ったら、めちゃくちゃ楽しくないですか？高校野球ってそういうドラマがあっても僕はいいかなって思うんですよ。もうめっちゃニヤニヤしてる。なんかそういうドラマがあると楽しいし、で、また当たった時に、クラーク国際がこう勝っていて、九州国際負けるんじゃないかって時に最後九州国際の意地で逆転みたいな、もうあっても面白いと思うんですよ。まあ、実際今日の試合が、そんな感じだったと思います。あ、クラーク国際勝っちゃうんじゃないって思った人はたくさんいたと思います。で、4番の桜くんも、散々抑えられてましたので、これは行くんじゃないかと思ったら最後は、桜くんが犠牲フライを決めてくれました。はい。九州国際、勝った九州国際は、必ず、クラーク国際の分も、明治神宮にも勝ってますから、負けたらダメです。勝ち上がらないと。2回負けちゃったチームがすぐ負けるようなチームだったらやっぱりクラーク国際もあんなチームになんで負けたんだよってまたなっちゃいますけど、やっぱりこれはね、高校野球ですから、負けたチームの分も、頑張る。そして夏の大会もう一度、戦いをしようという戦いがあってもいいんじゃないかなって僕は思います。いい試合でした。感動でした、これは。クラーク国際が、ここまで、秋から、春にかけて強くなったっていうのは僕はびっくりですね。はい。ということで、大会初日、今日はナイター試合でしたけど、今日3試合を見て思ったんですけど、やっぱりね、ブラスバンドっていいですね。最高でした。去年、一昨年は、
ブラスバンドの音を録音したのをスピーカーに通して音を出してる応援だったんですけど、ちょっと微妙だなって思ってたんですけど、21日から、マンボウがなくなりまして、制限がなくなりますので、甲子園も、入場制限なしとなりますので、春の甲子園、どこかのタイミングで満席になることを願っております。はい。楽しみですね。ということで、明日の高校野球の日程がこちらになります。はい。明日は注目のカードが2つあります。はい。まず1試合目がこちら。広島の広陵高校対、福井の敦賀気比高校ですね。広陵高校は、こちら2チームともなんですけど、広陵高校は広島大会で3位。で、3位代表で中国大会に出て、中国大会で優勝。はい。で、敦賀気比も福井大会では3位。でも、北信越大会では1位優勝。どちらも明治神宮大会出ています。はい。で、敦賀気比も明治神宮大会ではすごい強かったですし、広陵は明治神宮大会準優勝してますので、早速明治神宮大会、今日ね、クラーク国際対九州国際ありましたが、明日の1試合目も、明治神宮大会に出た者同士の対決ということで、こちら超注目のカード。そして、花の2005年代の黄金世代の一人、広陵高校の3番バッター、真鍋くん、注目しておいてください。そして2試合目、2試合目も昨日動画を上げました、近江高校が出ます。コロナ集団感染で京都国際が出場辞退になった後、繰り上げで出てきた近江高校が明日の2試合目で出ます。はい。で、長崎日大。長崎日大が長崎県の準優勝チーム。そして九州大会でベスト4のチームです。十分力はあると思います。そして近江高校が滋賀県で3位。近畿大会でベスト8。ベスト8ですね。ベスト4って言いましたベスト8のチームです。はい。なんでこの2チーム、僕は近江高校を応援します。長崎日大さん、ごめんなさい。はい。そして、こちら3試合目が二松学舎大付属対聖光学院の試合です。こちら二松学舎大付属が東京都内で第2位のチーム、準優勝でした。その準優勝も決勝で、国学院久我山高校が優勝したんですけど、さよならだったんですよね。それまでずっと勝ってたんですけど、国学院久我山戦、さよなら負けで、二松学舎が負けて、十分都大会でも1位を狙えたチームの力を持っていると思います。そして聖光学院、もう甲子園ね、好きな方やったらわかると思います。福島県で1位チーム、東北大会で準優勝。ということで、こちらも名門同士、どちらが勝ってもおかしくない試合になると思います。明日の甲子園はですね、僕はちょっと生でなかなか見れるのが1試合目ぐらいしかないので、帰ってから、用事が終わって仕事が終わって帰ってからですね、リプレイを見て、それからまた YouTube の動画を上げたいなと思っておりますので、ぜひ皆様、チャンネル登録、高評価、コメント、お待ちしております。それでは、高校野球楽しみ！